アウトです。ビヨンドクロノス。いやー、佐々木圭介だよー。前回のパートでですね、アウトデウスの一番いいエンディングを引き当てました。本編はですね、8エンド中4エンド実況したことになるんですけど、残りの4エンドは、俺の方では実況はしません。じゃあ今回、どうしてアウトデウスこの動画出してるかというと、こちらですね。こちら。エピソードヤマト。こちらダウンロードコンテンツで、ヤマト視点を描いたスピンオフ作品になっております。今回はこちらの方を実況していきたいと思います。ヤマトが視点ってことは多分ですね、俺の実況で言うたら3週目のヤマトが立ち塞がったあたりの話が出てくんかな。ヤマトが一番ちょっと輝いとったんがあのあたりの話だったっけんね。そうじゃないかなと思っております。ヤマト視点でね。ヤマトって結構、キャラが歌った生き生きとしキャラなんで、そのキャラ視点が見えるということで、楽しんでいきたいと思います。よし、行くぞ。どんな感じで始まる？では、どっから始まるんだろう？お前忘れてないよな。あの特殊個体は、こうこう。特殊個体が出たあたりの話やな。お前もこれがハッピーエンドに思えるのか。うわ、何これ。いきなり後々その意味合いがどういう意味なのかっていうのが分かってくるような言葉が出てくるな。いや、ハッピーエンドだと思うのかって。俺は手遅れで後悔してばかりだった。うん。ああ、もういきなりこのシーン。今度こそ。3周目のやつ、3周目のエンドで迎えたところのやつやね、これ。俺は。やっぱここか。ヤマトといえば、ヤマトが物語に一番関わっとんで、この辺やけんな。リブラアップデート。ヤマトが見るリブラの選択肢とかどんなもん出てくるんだろうなって。やっぱファンの一人としてはさ、そういう細かいところもさ、気になるよね。リブラを提示する選択肢、クロエは多くて2つだってことはさ、ヤマト5個ぐらい出てくるかな、選択肢。今までご苦労さん、君たち。明日からは通常任務に戻っていいよ。こういうセリフあったな。ちゃんとアニマの、調査の時にちゃんとした品を出した時にこういうセリフが出てくるような展開があった。そっからなんやな。あ、ちゃんとあれの当然やけど大和視点になってる。これそうよ、この構図だったな。プレイヤー視点がさ、クロエの時こうヤマト、アオバーって並んどったもんな。ちゃんとその辺の立ち位置一緒やな。こう外からクロエを見るってことがさ、すごい新鮮でならんね。クロエ、スタイルいいな。ヤマト。いや、なんでもね。ちょっと目が。失礼します。あ。なんかこういう感じで出てったよな、あの時。ヤマト視点ってはほんま新鮮でしょうがないな。クロエ、おちょっと待てよ。あ、こんな感じで並んどったな。青葉と。あったわ、あったわ。おうおう。放ってはおけない。最近変だよ、クロエ。顔色は悪いし、冷静さを欠いているように見える。うん。あの特殊個体の部屋に入ってたってのも初耳だぜ。一人で入ったのか。食われたらどうすんだ。この辺のセリフは確か3週目の時にもあったよね。食われてないだろう。実際に。私はクロエ。さて、ヤマト視点のさ、ヤマト自身のここの中でのつぶやきっていうのをさ聞けるんよな、このおそらく。ああ、ストーカーしてた時のやつやね。まあ家までかな。博士にはそう言って出てきたわけだし。私を監視するためだな。あ、ちゃんと選択肢は2つだった。心配してんだよって言いたいよな、このゲーム。選択、エンディング2つ以上あるんかな。
もし、3週目のあの展開通りになるんだったらさ、あれって、フォトンブラスターだったっけ？何やったっけ？あの、クロエが撃つか撃たないかで、実はエンディング分岐変わるんやけど、あの分岐、両方とも見えるんかな？どうなんだろう？嫌われちゃったようだね、僕ら。まあ、ぶっちゃけ心配だわ。がこの時のクロエってさ、この二人にここまで追いかけられて怒っとるというよりはさ、ちょっと悩んどるっていう顔なんやな今。お前目離したらあの特殊個体のとこに行こうとするだろ。じっとしてなどいられるか。解剖が始まるのはいつなんだ。目を覚ませよクロエ。こう見てさ、改めてそういえばそうだったなって思うんやけどさ、これ口の右下にほくろあるんよな。これでこのエピソードヤマトで初めて知った人おるんじゃないかな。いや俺割と最初のキービジュアルの見た頃から気づいとったけどさ。いいか、確かにあいつはコウコに似てる。でもあいつがメテオラなのは変わらねえだろ。あの姿だって多分お前を油断させて食うためさ。違う、あいつは私を捕食する気などない。あいつは触れることでコミュニケーションを取ろうとしていただけ。この時点でそこまでそう思い始めてきたみたいなところまで来とるところから始まったんやな、このエピソードヤマト。喋れないから触れようとした、それだけなんだ。うん、お前たちは調査対象としてしかあいつを見ていない。あいつには感情がある、好きや嫌いがある。ココみたいに笑うんだぞ、どうして分かってくれない。これがみんな綺麗にちゃんと分かってくれたっていうんか、エピソード、4週目のあのちゃんとしたグッドエンドの方のルートに入っていくようなあれなんだろうね。どうして私の話を聞いてくれない。恐れ突き放していたのは私たちの方だ。あいつはずっと手を伸ばしていたのに。分からないならもういい。おい、クロエ。ああ、ノアも出てきた。お前、ノアちゃんのライブをスルーするとはどういうことだ。どういうことだ。今はそんな気分じゃない。この時もこういう神妙な顔つきになっとるわけで。おい、しばらく見ないと思ったら。ああ、これさ、エピソードヤマトっていうヤマト中心ではあるもののさ、客観的にクロエを見れるっていうすごい貴重なシーンなんだよね。もうクロエのことめっちゃ見ちゃう、これ。クロエってこんな顔だったんやなっていうんがさ、ここにやってようやくわかるんやな。なんだ、その疲労困憊っぷりは。アニマに何かされたのか。だから言ったんだ、あいつとは距離を取るべきだって。ノアとクロエの絡みがこういう客観的に見えるっていうね。元でキンキン騒ぐな、ほっといてくれ。お前、待て、クロエ、怪我してるの。あ、怪我？そうなのか、クロエ。関係ない、もうほっといてくれと言ったぞ。ちゃんと軽くなんか手に毛があるような感じに見えとったけどさ、こんな感じで作られとんかな。待てって、話はまだ終わってないだろ。まさかアニマに噛まれての傷。デザイン度は並外れた回復力を持つはずでしょ。それなのに治っていないってことは、それだけ深い傷だってことだよね。なんでもない。なんでもないことないだろ、そんな心配して買うという神妙な顔つきになってよ。なんでもない、攻撃を受けておいて。なんでもないわけないだろ。攻撃じゃない、あいつに攻撃する意図はないんだ。クロエ、お前どうかしてる。被害を受けてるんだぞ。ごめんクロエ、これは見逃せない。ジュリー博士の判断は正しかったかもしれない。これ以上生態調査を続けさせるわけにはいかないよ。博士にも報告しないと。判断を仰ごう。必要ない、言っただろ、あいつに危険はないんだ。もうここまで危険はないってクロエだけは分かっとるような、そんな状態まで来とんやね。それは僕たちが決めることじゃないんだよクロエ。君からも説明した方がいい。一旦ラボに戻ろう。こう見たらさ、意外とクロエとアオバって身長差そこまでないんやなって思うてきてんやけど、アオバってさ身長高い感じがするで。なんかさ、ヤマトとかも並んでさ、
でもさ、意外と並んでみたらさ、そこまであんまないんやな。触るな。クロエ、どうしちゃったんだお前。なんであんなメテオラをかばう。頭おかしくなったのか。おかしくなど。やめろ、二人とも。今クロエを責めたって仕方ないだろ。本当はクロエだって分かってるはずだ。なあ、そうだろ。お前言ったじゃねえか。あいつはコウコを食ったメテオラだって。お前も食われたりなんかしねえよな。しないよな。ほっといてくれ。もう私のことは。よくないよな、このルート。もうほっといてくれってクロエがさ、一人で行動しようもんな。そこよくないよな、このルートのよくないところよ。待てよ、クロエ。話そうって。そしてヤマトと二人気になる。やっぱヤマトルートやけんな。エピソードヤマトやけん、この辺もちゃんと知っとるでしょ。しつこいぞ。私には話すことなんてない。ないのか、本当に。だってお前、辛そうに見えるぜ。そうね。こう、クロエってさ、いつもこういう顔しとるような感じのキャラで会いながらさ、ちょっと悲しいというか悩んだような顔もしとったよな、今さっき。見えたら何なんだ。お前たちには関係ないだろ。関係ないことないだろう、仲間なんやけん。あるよ。全然ある。そうだ。仲間じゃねえか。だろうな、仲間にヤマトだったらこういうこと言うだろうなと思ってました。はい、俺先を見せて先言いましたからね。ヤマト検定とかあったら俺一級取るぞ、お前。なんで話してくれないんだ。どうして俺たちを避ける。なんで嫌われてんだ。言ってくんなきゃわかんねえよ。そうだよ。人って結局口にしないとさ、わからないもんなんだよな。嫌ってるわけじゃない。ただ、言ってもどうせ伝わらない。言葉は、感情を伝えるには。あ、選択肢出るんじゃ、このところで。すぎるから。言葉は感情を伝えるには伝わすぎるから。正直に疑問を伝えましょう。考えを整理するってヤマトそういうキャラじゃないだろ、お前。はあ？なんだそりゃ。とにかく、私は分かってもらおうと思ってない。多分、お前たちには分かってもらえない。生まれ方も育ち方も、私はみんなとは違うんだ。デザインドヒューマンである私を分かってくれる人間は、もう。自分が違う、他の人とは違う人間だということをさ、改めて感じさせるような言葉やな。待ってくれよ。俺は分かり合えると思ってる。違うなんて言うなよ。お前は見たまんま人じゃねえか。だってお前だってデザインドだって孤独とか寂しさとかは生まれ方が違ったって俺たちと同じように感じてしまうんだろ。そうなんだろ。分かっとるって。俺これまで4週分さ、お前の心の中に居続けたんやぞ、クロエ。お前が心がないなんていうことはさ、俺が一番見えてるからな、クロエ。コウコのおかげでお前は心って思ったし、ルートによってはちゃんとその心に従って行動できたと思うぞ。クロエの気持ちはちゃんと分かってるつもりだ。俺もメテオラのせいで大切な人を失ってるから。いや、そんな話あったな、そうや。父親か。ああ、ガキだった頃。俺さ、エピソードヤマトやけん、もしかしたらそのお父さんの話もちょっと深掘りされとんかな。マキアのパイロットで、空から来る怪物たちを退治するヒーローだってことは知ってたけど、うん。本当に大事なことは知らなかったんだよな。マキアパイロットってのが、どんなに危険で、いつ死んでもおかしくない仕事だったのかってこと。全然知らなくて、多分バカだから気づかなかったんだな。出撃は不定期だからさ、親父がいつ出ていくかもわかんないだろ。帰ってくる時間もわかんない。クロエの表情が変わった。こんな感じで表情変わりよったやな。深夜に帰ってきたりして、夜中に目を覚ますと親父がそばで寝てたりしてさ。喋よるヤマト側に立ったからこそそれに気づけたな。それがすげえ嬉しくて、ガキだった俺はお話ししてって言うんだ。親父は俺の頭を撫でながら、今日は何体倒しただとか、危ないところだったとか、そんな話を俺はどこか遠いとこでやってる冒険物語みたいな感じで聞いてたんだよな。ほんとバカだったよ。それは親父の話だったのに。
親父が今にも殺されそうになったって話を俺はワクワクしながら聞いてたんだ。そんな簡単なことに気づいたのは親父が死んだ後だった。空っぽの棺が運ばれていく時も、お袋が泣き崩れたのを見た時も、俺には信じられなかったんだよ。あの、いつ帰ってくるかわからない人のことだから。そうな、いつかまた何食わぬ顔でさ、俺たちの前に現れるんじゃないか。ああ、この話をさ、またもう一回聞くことになるとはな。ある夜、ふと目が覚めた時に、いつもそばにいた親父がいなくて、お話ししてって家中くまなく探しても当然どこにもいなくて、その時になってやっとわかったんだよ。ああ、もう二度と親父には会えないんだなって。実は未だに俺さ、夜が怖いんだ。夜中にふと目を覚ますのが怖い。うん。真っ暗な部屋で、夜の真ん中で目覚めた時とか、親父はもう帰らないって理解したあの夜の。ちゃんと喋よ、間クロエがちょく体勢変えようけんな。細かいな。そうになるんだよな。なんか死んねえけど泣きたくなる。世界の終わりみたいな夜に、俺一人だけ取り残されちまったみたいにさ。クロエ、お前だってそうなんだろ。コウコがいなくなって辛くなかったか。辛くないわけはない。そうだよな。だよな。なのにお前はいつだってクールでさ、こんなの何でもないってふりをするだろ。辛くないのかな。私は別にそんなつもりじゃ。俺にはそう見えてるよ。けどそれがクロエなんだよな。気づいてないだろうけど、俺は訓練生だった時からずっとお前を目標にしてたんだぜ。俺は親父の仇を取るためにパイロットに志願したんだ。そのためには誰よりも努力して、誰よりもいい成績を残さなきゃいけなかった。なのにどうしても勝てない奴がいる。パイロットになるために生まれてきたデザインドヒューマンとか、ずるいじゃねえか。ムカついたぜ。ああ、大和視点だからこそさ、受け取り方が変わってきそうな気がするよ、これプレイヤーが。信じられねえマキアの。こんな感じがするよ、俺も。撃てば百発百中だし、最初はあんな奴なんかに負けねえって、ムキになって追い越そうとしてたのに、気がついたらずっと目で追ってた。俺は多分。クロエが公園にいたから戦えたんだ。クロエもこういう表情しょったんやなって。戦場じゃ何度も助けられたから、今度こそは俺がって思ってんだよ。コウコがいなくなって、クロエも俺と同じように世界の終わりみたいな夜に押しつぶされてやしないか心配で。世界の終わりみたいな夜か。大切な人が亡くなったらいちいちそういう夜がやってくるんだろうな。俺たちじゃコウコの代わりにはなれないけど、けどそれでも頼ってほしいんだ。俺たちがいるってこと覚えててほしいんだなあクロエ。昔みたいにさ、またみんなで遊びに行こうぜ。街に繰り出してさ、コンサート開くのもいい。お前が呼ぶなら俺はいつだってどこにいたって駆けつけるよ。俺はバカだし、マキアの腕もまだまだで頼りないかもしれないけどさ、だからこそ言うんだ。こんなことしかできないから何度だって言うんだよ。ここにいるぞ、お前は一人じゃないんだぞって。あ、こんな表情になって、この時点でさ、クロエの心に響いとったんかな。クロエ、お前がまた元気になってくれるまでさ。そうなんだぞクロエ。私はそれでも行かないといけない。あいつを殺させるわけにはいかないんだ。でもだからこのセリフがあったからこそさ、あの3周目のエンディングとかそういうルートに入っていったんだろうな。そこまであいつのことを。一人かもしれないのは私だけじゃないから。ああ、うん、あいつの中にコウコがいるなら、本当にコウコが残っているなら、寂しさに押しつぶされそうになっているのは私やお前だけじゃないってことだ。私はもう二度とコウコを一人にはしない。約束したんだ、ずっとそばにいるって。
とそばに。分かったらもうついてくるな。一人で帰れるから。ピカカがなかったんじゃわな。話は終わってねえぞ、クロエ。クロエの言っていること、つまりアニマがさ、人を傷つける存在じゃないってことをさ、みんなが知るきっかけがなかったってことじゃよな、こっちのルートは。くそ、なんでだよ。話すだけじゃ全然相手には伝わるような感じ。相手はそう聞き入れてくれよる感じじゃないもんな。クロエは、あ、ここでこういう感じになるんだよ。そっちは、ノアはなんとかなだめておいたよ。ヤマト、大丈夫。なだめてくれよったんじゃ、この間に青葉が。空回ってんな俺。かっこ悪いや。いつでも頼ってくれって言ったけど、結局あいつが本音をくれないんじゃ意味ねえよな。そうだよな。片方が片方に語りかけてもさ、それを受け取らんかったら全然話は進展しません。それが人というものです。会話のキャッチボール、受け手がおらんかったら会話は成立しません。今日はこの辺にしとこうか。一晩経てばクロエも冷静になるかもしれない。そうだな、冷静になるとかならないとかの話じゃないな、あれは。そういう意志のもと動いとる感じがするけんな。青葉にも気を使わせちまって。あ、こういう心の心境はあったんじゃないっていうことかな、これ。怖いのか、俺は。怖い。もしさっきクロエが全部吐き出してくれたとして、俺はそれに応えることができたのか。自信のなさがここで現れとんじゃ。自信がなかったよな。あいつのこと、実は最初から何も分かってなかった。おーっと、この辺あたりからさ、このエピソードヤマト独特のセリフとか出てくるんじゃないの？そうだったらって思ったら。知りたい。なあ、もう考えててもラチが開かねえ。ああ、ヤマトらしいところ来ました。クロエが落ち着くまで待つつもりだったけど、やっぱり俺の方からガンガン話しに行こう。そうやな、それこそヤマトやな。うだうだ悩んでるよりよっぽど俺って感じだ。そうだ、分かってるじゃないか自分で。当たって当たって砕けても当たり続けるしかねえ。よし、それでこそ。親父、こんな時あんたならどうしてたんだ。訓練生になって、そんでマキアパイロットになって、あんたの凄さを思い知ったよ。父親の偉大さやな。亡くなってなおヤマトの心の中に入れ続ける人間は、俺にとってだけじゃない、まさにみんなにとってのヒーローだったんだって。親父の活躍を知る人はみんなそう言ってた。太陽みたいな人だったって。俺はサンシャイン、塾だけどさ、サンシャイン行くざき。でも今はせめてあいつ一人にとってだけでいい。暗いところへ行こうとしてるあいつを照らしてやりたい。たとえちっぽけな存在だとしても。そこまで思ってくれとったんぞ、クロエ。どうにかならんかったんかなってちょっと思うわ。あ、なんか、はい、昨日の今日でなんて話すかな。あ、ノアすごいピックアップされてる。ソロコンサートめっちゃノアピックアップされてる。秋葉原の VTuber か。 VTuber のバナーみたいになったのに。あ、どうした？心機臭い顔をしているな。本人出てきちゃった。やはりクロエの件か。まあな。まったくクロエのやつめ。ついこの間までメテオラへの復讐に燃えていたというのに。もうノアと二人きりで喋るのもすごい新鮮やな。やはりあのメテオラに何かしらの精神干渉を受けたに違いない。あいつめ。あいつめ。かもな。ヤマト、何か言いたいことがあるなら言え。今日は全くお前らしくないぞ。やっぱそう思う？やっぱ迷いという部分がどうしても体に出てしまっとんな。表にか。あ、何これ？自分のことについて話す。クロエのことについて話す。
どうせだったらヤマト支店のクロエというものをね、聞かせてもらおうか。昨日お前が来る直前のクロエのやつ、あのメテオラには感情があるって、触れてくるのもコミュニケーションだって、そう言ってたんだ。言ってたな。あんなに話の通じないクロエは初めてだった。そうなんじゃ。出会った頃だってもうちょっと聞く耳があったはずなのに。人間の思いを伝える手段において接触による相互作用も少なからず重要だ。接触？スキンシップ？え？ヤマト？もしかしてクロエの後ろから抱きつくんか？クロエ？よしよしクロエ、もう大丈夫だ。お前だけじゃないからな。おやら仲間がいるからな。よしよし。なんか嫌やな。なんかそれは違うよってなる。それは違うよって弾丸ロッパの苗木くんみたいな感じになる。特にクロエは口下手だからな。逆に身体接触に敏感な。いやらしい言い方やめろお前。身体接触に敏感やめろお前。触ったらビクビクみたいな感じで、うん、感じるのみたいな。触れ合うことで関係性を築いていく。それはこの私には成し得ないこと。ああそうやな、ノアはそうなるよな。でもさ、だからってヤマト私の代わりにって言うてセクハラって言うんだよ。それね、セクハラって言うんだよ。勉強しときな AI。 セクハラって最近ちょっとそういうモラスメとかそういうん、厳しいんやで。お前でもな、んこれはお前に許された特権なんだぞヤマト。え、何クロエにお触りする特権だもん俺。お触りしていいんですか？え、大丈夫な、セクハラとか言えませんかね？老気とかに訴えられんかな？だが私だって負けてはいない。あー、張り合ってきた。このパーフェクトアークである私の手にかかれば、物理的なコミュニケーションの手段が乏しくとも、それを補って余りあるテレンテクダを持ち合わせている。例えばどうな。だからヤマト、教えろ。クロエを渡す気ももうと。教えろ。俺だってスキンシップを取る権限持ってるって言ったじゃないお前。いつの間にクロエ争奪戦みたいな話になったんだ。三角関係生まれてる。もちろん思いを届けるスケールもお前とは段違いだ。思いのスケールか。この私の溢れんばかりの慈愛はクロエを軽々飲み尽くし。なんかポーズが宗教の人みたいだな。青葉や一応ヤマト、そしてこの都市に住む人間にあまねく行き届く、それこそがこの私ノアちゃんなのである。一応ってなんだ一応って。とはいえ確かに物理ってのは俺向きだ。お触りしようとしてるな。やめと、ちょっとお触り路線に入ろうとしてる。もうやめとけよお前。せめてやるなら頭撫でるぐらいにしとけよお前。ちょっとやりすぎてちょっと嫌なところ触ってダメだぞお前。ゲーム的にもあかんぞお前。接触って話ならノアはアルゴスやマキアだって操れるだろ。ジュリー博士の例もあるし、あの人に頼ればそのうち解決するんじゃないか。確かにノアに物理的接触をさせられるように改造できそうな気がするんやけどな。あえてしないのはさ、しない方がジュリー的には煩わしくなくていいんだろうなって。触れるようにしたらさ、ノアどう考えてもジュリーに対してダイレクトアタックを決め込もうとするときが来そうな気がするもんな。発行したことが何回あったかこれまで。あいつの世話に絶対にごめんだ。いやなんかい。発行しただけで身震いが止まらん。そういう感じなん。ああでもありがとな、ノア。何のことだ。よくわからんが感謝は遠慮なく受け取っておこう。とりあえず現地取ったからなお前。今動画用に録画取っとるからな。俺がクロエの絵のスキンシップ権を持っとるんだこと。ベタベタ触っても、ヤマト、触るなみたいなこと言われてもさ、ノアが許したんだみたいな言うからな、お前。差し詰め、今の俺は握手権をさ、勝ち取った一人のアイドルオタクみたいな感じなのである。触ってやるからな。しかし、結局のところ、クロエはあのメテオラと一緒にいたいと思っているわけだろう。一緒にいたいというか一緒にいてあげないといけないみたいな感じかもしれんしな。その思いから覆さないとならないわけだ。難しい話じゃな。そもそもこちらの話を聞いてくれないからこういうことになってるわけで。なんとか気を紛らわせる状況にしねえと話も聞いてくれなさそうだし。あ、歌だな。
気を紛らわせるときにさ、すごい単純に簡単にやれるって言ったら歌だな。私のライブの事前告知にはいつも取り付く島もないからな。あ、ダメだこれじゃあダメだわ、歌じゃねえな。そういえばあいつ祝勝会はなんだかんだ参加するよな。祝勝会、そうだ、またパーティーをやるってのはどうだ。何パーティー、え、何それ。ん、何かしら理由作ってクロエをパーティーに呼ぶんだ。何する何する、思いつかんぞそんな。祝勝会みたいに豪華にはできねえだろうけど、うまいもんたらふく食ってひたすら遊んで、青葉にピアノでも弾いてもらって。でもこういうことを考えよったんだな、この頃のヤマト。最後にはノアのサプライズライブとかさ。なるほど、それはいい案だな。サプライズなら嫌でも私の歌声を聞くだろうし、クロエに私たちのありがたみを思い知らせる良い機会だ。だな、そうすりゃあのメテオラのこともちょっとは考え直す余裕ができるかもしれないぜ。そうと決まれば早速準備開始だな。最高のライブを用意してやる。いいね、いい感じで話固まってきてるじゃないの。連絡係を命じる。青葉と一緒にクロエのやつを連れ出すんだ。はい、一番難しいやつ。おお、そっちは頼んだぜ。のはさりげなく誘うって一番難しいやつ。アーバー、今は大丈夫か。さっきノアと話しててクロエのことでいいアイディアを思いついてさ。ヤマト、ちょうどよかった。なんだ。そんでアーバーにも手伝ってもらおうとって、どうしたんだ。え、どのあたりだこれ。たった今ジュリー博士から緊急の連絡が入った。クロエのバイタルが異常値を示し始めたみたいで。は？なんだって。そんでクロエはどこに。急いで見つけねえと。おそらく九重宮廷のサンルームだ。ヤマト、向こうで落ち合おう。わかった。ああ、これあれか。そうやな、一緒に入ってる。わかってる。こんな感じだったっけ。くそ、どうやってこんなところまで。クロエ、しっかりしろ。この野郎、よくも。あれ、こんな感じだったっけ。ここまで倒れるほどになっとったっけ。あーっと、僕がわかる。深呼吸して。あー、やめろ青葉、おさわりは俺の特権なのに。マキアパイロットが1名、特殊個体に切り裂かれ重傷です。救助を願います。ふざけやがって。なんでこいつがこの部屋にいる。博士は何してんだ。あったわ、でもこういう展開。そうじゃな、連れてきたんね、クロエが。ヤマト、アニマから目を離さないで。わかってるよ。こいついよいよ本性を表しやがって。クロエを食おうとしていたのか。アクティブ苦しむアニマ。そいつに触るな。クロエ、これでわかっただろう。こいつはただのメテオラだって。ヤマト、それ以上はダメだ。こいつの肩を持つのかよ。そういうわけじゃない。これ以上アニマを刺激すると何が起こるか。それがどうした。クロエから話すのが先だろ。落ち着いてくれヤマト。あったな、こんな展開ほんま。ああ、こうなるんじゃ。ヤマトがいい考えだと言わん場合にこうやった瞬間にさ、これや。くそ、なんだってんだよ。いい展開思いついた直後にこうなったからこそさ、なんだってんだよの重みが強いよなこれ。とりあえずアルゴスが来るまで待とう。あ、クロエはちょっと、あ、ここにこう座らせとったんだよな。そういう、そうなんじゃ、そうだったっけ。お前こういう時本当落ち着いてるよな。すげえや。まあこの時点では分かってない事実だったけどさ、司令の息子さんだもんね。ヤマトこそ大事だよ、こういう時にちゃんと怒れるのは。あ、そうやな、それもそうじゃわ。ちゃんとって俺何も考えてないだけだぜ。勢いだったとしても吐き出すのは大事だよ。溜め込みすぎるのは良くないって言うでしょ。そうね、溜め込みすぎて発散する方法ない人がさ、だんだん病んでいくわけでね。だからさ、
ヤマトのそういうところは長所だよ。ああ、そういうことを長所って言ってくれる青馬もいいやつやなって思ってしまうわ。そっか。そういうもんか。あのさ。ん？クロエ、俺には何も言ってくれなかった。友達ってだけじゃ、やっぱ足りねえのかな。友達だけではダメだったらそれ以上の関係になるか。おさわり会で、おさわり会で。もっと強くなったら、クロエも俺のことを頼ってくれるようになるのかな。ああ、これあれか。本編の時はクロエがこう、気失っとったけんさ、この辺の会話を、プレイヤーが見る術がなかったんじゃなかったかな。クロエがこう、気を失っとる間にさ、こういう会話やりよったんやなって。強いとか、弱いとかじゃないと思うけどな、そういうのって。親父はみんなに尊敬されて頼られてた。でっかい背中見て俺いつも安心してたんだ。だから親父みたいに強くなれば俺ももっと頼れるやつだって思ってもらえるんじゃねえかって。今理想と現実のギャップってところに立ち向かっとるところなんやな。ヤマトはやっと同じマキアパイロットになれたけど、俺あんな背中になれた気が全然しねえ。そうね。背中か。あ、私はわかるよ。そうじゃ、アオバもあれか。データがお父さんってことはさ、アオバもそういう背中を見て育ってきとるタイプやけに似たようなもんか。ヤマトと。実は似たようなもんだったんじゃ、この二人。そういう点では。僕も追いつきたかった人がいるんだ。わあ、とか言ったらやっぱそういう話になるよね。アオバが追いつけないなんて。すげえ人もいたもんだな。買いかぶりすぎだよ。憧れってね。その人が遠いから必要以上に大きく見えるのかもしれないって思うんだ。それがいなくなってしまった人だったらなおさらじゃないかな。そうよな。ヤマトのお父さんの話。いなくなってしまった人ってずっとずっと綺麗なまま憧れであり続けてしまうから。どんなに頑張っても近づいたように思えないんだよ。そうやな。近づくももういないもんな。そうかもな。もしかしたらヤマトのお父さんもヤマトと同じように悩んだり苦しんでいたのかもしれない。親父も俺と同じ？もしかしたらだけどね。だったらいいな。少なくとも僕にとっては眩しいよ、ヤマトは。いきなりなんだよ。すごいくせえこと言ってるな。ごめんごめん、言っておかなきゃと思って。ありがとな。でもさ、これ本編ちゃんとやった人からしてみればさ、アオバもデイターっていう指令でありながら実の父親を追いかけて背中を折ってこういるってことをね、分かった状態でプレイヤーはやっとるけん、まあ本編をクリアせずにエピソードヤマトやってる人は多分おらんと思うけんね。考えてたんだけどさ。あの特殊個体はコウコに似てるだろ。俺がクロエの立場でも今のあいつみたいになってたのかなって。けど何度考えても想像がつかねえ。だってメテオラだぜ。分かり合おうなんて思えねえよ。ましてやあいつはクロエを傷つけた。そんなやつ相手に何が歩み寄るだよ。あいつらは日常を壊す、そういうもんだろ。ああ。本当にそうなのかな。ん？こいつはクロエを食おうとした。それが何よりの証拠だろ。アオバはこの時点でちょっとさ、そうなのかなみたいなところを思っとったんじゃ。嫌なんだよ。何にもできないままなのは。気がついたら全部終わってて。いつも俺だけ取り残されてるんだ。ヤマト、親父の時もコウコの時も俺は何もできなかった。だからさ、今度こそできること全部やりたいんだ。クロエはもう僕たちの手が届かないところに来ているのかもしれない。どういうことだ。それでもまだ生きてる。話だってできる。クロエはまだ僕たちの話に耳を貸してくれるかな。ああ、もう、
この先の展開知っとるだけにさ、うんとは言えない。うんとは言えねえよ、俺は。それでも聞かねえって言うなら、力づくでも止めるしかねえよ。後者の方入ったパターンだよ、これ。クロエのやりたいようにさせてあげるっていうのは、ダメなのかな。ダメだよ。ダメだよ、二人でどっか行っちゃうよ。そんなのさせたらクロエとアニマ、クロエとアニマ二人で二人きりどっか行っちゃうから、これ。元気だったらこんなことするはず。何が正しくて何が間違っているのか、クロエは確かに間違えているのかもしれないけど、これが本当にクロエの望んでいることだとしたら、そんなわけ。彼女の幸せを僕たちは邪魔しているのかもしれない。あ、青葉はそういう気持ちでおったんじゃ。あ、でもそうやな。クロエが幸せだなんて、そんなわけあるかよ。そうじゃ、でもさ、あ、よう考えてみたら、青葉ってあれよ、3週目のエンディングの時さ、アニマと2人できりで逃げるところを手助けしたんよな、青葉って。それで取り押さえられたみたいなこと言おったよな。その前の時点の心境、こういうところに現れとんやな、うん、そうだね、僕もそう思う。難しいね。くそ、どうすりゃいいのか全然わからねえや。さてと、ヤマトは念のためアルゴスに付き添ってほしい。クロエは僕が見ておくから。あ、お前二人きりになったからってお前イチャイチャすんなよ。お前、おさわり権は俺が、おさわり俺の時やぞ。お前、ちょっとクロエと話したいことがあるんだ。話できるんか。そっか、わかった。じゃあ俺は特殊個体をきっちり見張っておく。いつまた逃げ出すかわからねえからな。うん、よろしくね。はいはい、頼んだぜ。触るなよ。ああ、お前触りそうな感じ。お前その顔触るな。お前その顔触るやつやな、お前。さっきから少し様子がおかしいぜ。なんでもないよ。ほんまか？あるなら言えよな。ごめんね、心配かけて。大丈夫ならいいんだ。戦いでサポートしてもらってる分、俺だってお前のこと助けたいって思ってるんだ。それはこっちのセリフだよ、ヤマト。心配しないで、僕は大丈夫だから。本当かい？じゃあ行ってくる。うん、行ってらっしゃい。クロエの幸せ、それってそんなに俺たちと違うものなのか。まあクロエはさ、コウコと一番近いところにおったからな。どうしたらあいつは笑ってくれる。俺だってアオバだってノアだってみんなクロエのことを大事に思ってるのに、あいつは自分から傷つくことばかりする。どうしたらクロエを止められる。俺はあいつに何をしてやれる。